野崎チャンネル。ちょっ、こんにちは。さあ今日はですね、ざわつかせる動画です。おお、またちょっと炎上させに行こうみたいな、はい、炎上じゃないんですけどね。あ、炎上しないですか。はい、だって聖霊クリストファーの問題もね、はい、ロッテとソフトバンクの例えが一番わかりやすいみたいなあとこんなこと言っても、はい、炎上しないのは佐々木だけだみたいなでも聖霊クリストファーの話題は本当にもうほとんどもう多分 9.9 割賛同じゃないですか、皆さん。うん、そう、ね、なんかネットニュースにもなってたしね。あ、そうなんですか。うん、ネットニュースに上げてもいいんだけど、 YouTube の URL 貼っときなさいよっていう完全にコピペなんだから、こたつ仕事じゃん。だからもういいよ、大役ね。 YouTube さつざきチャンネルで語っていたとか、はい、そう URL を載しときなさいっていう、まあ、それだったら YouTube で話してましたけどって改めて取材をして、そう、楽な仕事してんじゃねえよっていうね。あ、佐々さん、いいんですか、今長袖になってますけど。あ、いいのよ、どうせこれはもうすぐ出るやつだから。いつもはいつ出すか分かんないから、はい、ポロシャツなんだけど、はい、もう今日のやつは、はい、であと俺ちょっと鼻がさ、はい、家の掃除してハウスダストで、俺人の通常の8000倍ハウスダストアレルギー数値なのよ。なのにお掃除したんですか。いやいや、そう掃除したらそう吸っちゃって、はい、もう鼻炎えげつないのよ。もう今日くしゃみ100回ぐらいしてるじゃないですか。そうそうそう、やばい。だから、はい、半袖着てくしゃみしてたら、はい、何て思われるか分かんないから、はい、とりあえずこの長袖着とこうっていう。今日こっち向いてくしゃみしたら私こうやってやりますからね。まあこっち見てマジやばいのよ、はい、だって血液検査、はい、数値ニューロイドって波出て、はい、波があって数値変わって、はい、ハウスダストのとこだけ振り切ってるからね。へえ、そんな弱いんですね。やばいのよ。だから俺汚い家行ったらすぐ分かんのよ。へえ、くしゃみ出て誇りあるなって確かに鼻声ですね。そうそうそう、うん、やばいのよ。でも今日はね、はい、ノンテンダー問題です。ノンテンダーもうなんか、はい、ね、ノンテンダー、うん、まあ、若干時期も遅れたなって皆さん思いがちですけど、はい、まあ、西川はね、はい、その後楽天に入って、うん、で太田大志は DeNA 入って、はい、秋吉どうなるかっていうとね、うん、福井、はい、独立リーグに、はい、ってなりましたけども、うん、えそれ見て俺残留の線ないのっていう。ああ、そうですね。で一番最初ノンテンダーって聞いた時は、はい、選手のだから、はい、稲葉 GM のコメントも、うんうん、一番最初はね、昨年もノンテンダーの村田投手と再契約した例があるように、はい、ファイターズとして再契約の可能性を閉ざすものではありませんと、うん、選手と協議してね、3選手と協議してノンテンダーと、うん、いうことに決めましたみたいな感じでコメントしてたんだけども、うん、今日俺の聞いたいろんな話とかメディアに出てることをしたら、はい、そんな協議はしてないらしいよね。へえ、選手と一方的に言われたらあなたたちはノンテンダーですよ、ネダーですって言ってえって思ったらしいけど、はい、それ知らなかったからね、ノンテンダーっていう言葉をね、はい、うんうん、まあでもまあそれはそれでいいじゃんね、はい、そのノンテンダーの時の説明でもしたようにね、うん、年俸提示しないで要はフリーにした方が選手の商品価値も落ちないし、はい、でもし選手が他にもし獲得意思がある球団が行ったら他に行けるし、うん、でもしなかったら年俸ぐーっと抑えられるけど、まあ、残留もあるんだなって俺は思ってたわけ。そうですね、再契約もあるみたいな感じでしたよね。そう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 、うん、そしたらよ、福井なみたいな。あれ、秋吉投手のそのニュース出た時、稲葉さんも再契約考えたかみたいなニュース出てましたよね。そうそう出てたのよ。でも秋吉の独占コメントみたいな、 NPB からオファーなくショックでしたと、うん、秋吉氏が明かすノンテンダーからの独立リーグにまでの胸中っていうのをね、まあ、フルカウントで書いてんだけど、そこのねところを読むとね、日本ハムと再契約したとは書いてないんだよね、交渉本人が。独立リーグ行くぐらいだったら、はい、日本ハムでも、うん、日本ハムで仮に年俸が1000万だったとしても残ると思うのよ。全然独立リーグより全然いいんじゃないですか。そうそうそう、っていうことはこのノンテンダーになってから日本ハムと、多分これ俺の個人的見解です、はい、いろんな秋吉のコメントとかいろんな行動を見てると、うん、はい、交渉はしてないと思う。そのじゃあ改めて再契約するかしないかのするためには、うん、うちは年俸ここまでしか出せませんと、うんうんうん、どうしますか、はい、あそれだったらやめます、うん、独立リーグに行きます、はい、のこの交渉は多分なかったと思うので、うん、稲葉 GM が再契約の検討しましたが、はい、至らなかったみたいなこと書いてるでしょ、うん、はい、なんて書いてるんですか。もちろんノンテンダーというのはその再契約、うん、そういう意味なので再契約も含めてという考え方ではいたんですけれども、最終的にそういう形にならなかったというところです、うん、っていうコメントしてます。だそれはね、もう深掘りして言うとチーム内だけでそうなんなかっただけなんだよ。でもよ、はい、その俺は発言に、うん、うんって思うのが、はい、え
じゃあ別に最初から再契約しようと思ってなかったんだっていう。最初から、はい、ノンテンダー、俺これはもう勝手な解釈だから、はい、お前それはお前の勘違いだよって思われるかも分かんないけども、はい、ノンテンダーって思ったのがね、うん、フリーでやってダメだったらうちで安くなるけど再契約しますよ、うん、でも選手のためにもし高いところで雇ってくれるとこがあったら他でやった方がいいじゃん、うん、だからうちでいたら安くなるから一回他と交渉して、うん、なかったら安くなるけどうちでだからノンテンダーでいいでしょっていう認識だったのよ。確かに私もなんかやばい、まあそんなイメージではいましたね、うん、ということはよ、はい、この認識だと最初から再契約ありきで、うん、選手のためにこの方式を選びましたよ、うん、じゃんね。でも今のコメントから考えると最初から再契約する意思はほぼほぼ決まってなかったね。そうです、もうだから最初から別に決まってないのよ、うん、再契約絶対するって。でそこから話し合いになって秋吉と話し合ったわけじゃなくて球団内で話し合って再契約次第になってるんだよ。だから交渉もしてないし、はい、ただ自分たちで会議しただけハブの中で、うん、っていう俺は認識。いろんな人とからのこの秋吉のコメントとか球団発表とか、うん、いろんなことの辻褄をね、まあ、状況証拠だけだけどね、はい、裁判で言うともう状況証拠よ、うん、確固たる証拠はないけど本人たち聞いてないからね、はい、でもそうなってくるじゃんね、うん、じゃあもうただの戦力外じゃんっていう、 そうですね、それなんかノンテンダーっていう、うん、アメリカだったら普通らしいのね、うん、そういう言葉はね、はい、でも日本だとそこまで誰も使ったことないじゃんね、うん、そういうなんか新しい言葉を使って自分たちのやることを正当化してちょっと周りからそこまで批判、ファンの人からね、うん、批判されないようにしていこう、目くらましノンテンダーみたいな、はい、っていうように、まあ、見られても仕方ないね。そうですね、うん、確かに最初のそのノンテンダーこういうものですよって出された時には、まあ、少なからず NPB には残れる、うんうん、けれども他のところでやっていいよ、まあ、日ハムはなかったらまあ最悪安いけどするよだったじゃないですか、うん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 、でも確かに秋吉投手のコメントとか読んでるとなんか野球が続けられるか不安だみたいな、うん、そうそうそう、なんか結構そっちも言ってたので、うん、で福井に行って NPB 復帰目指したいみたいな、うんうん、はい、でも野球が続けられるのが大事みたいな、うん、だからハムからの多分コンタクトは、はい、うん、ゼロだね、そのコメントだけ見てるとね。まあそうですよね、うん、だって独立リーグ行くんだったら、うん、ハムで500万でもやると思うんだよ、うん、私もだったら競争すると思います、ね、うん、だからなんか去年のなんかの動画で、うん、ハムは俺に似てるって言ってちょっと新しいことやったりとか、うん、突拍子もないことやって、はい、あのちょっと目立ちたいから、はい、いろんなことやっていって、うん、やりすぎてドツボにはまるみたいな俺にどよく似てるみたいな動画言ったけど、はい、それ似てるね結局は。そうですか、新しいことやって、はい、こううまく逃れようとしたけども、うん、結果がこういう風になっちゃって、うん、じゃあ戦力外やっていう。私これこう疑問に思うのはその再契約もともとできるって約束だ、約束というか約束はしてないよね、勝手に言ってたんだからハムが、別に秋吉には言ってないから。そうか、まあ、ノンテンダーっていう風に、まあ、公表してたじゃないですか、うん、だから多分、うん、俺らの認識と違うんだよ。ああそういうことなんですかね、うん、でこれ秋吉投手は、まあ、じゃあ決まってないですってなった状況の時に、うんうん、日本ハムにでも連絡再契約してくれませんかっていう連絡とかは、だってそっちからしないでしょ。こっちからできないんですかね。だって一応言われてんだから待つしかないじゃん。そういうもんですか。うん、なんかでもやっぱり自分行くとこないってなったら、うん、すいません再契約ってしてもらえないんですかって自分から言えないんですかね。できてないわけじゃんね。まあ、してないだろうし、できてないってことなんですね。できてないってことはそういう窓口を最初から用意してないんだよね。あ、だってもしそれだったら用意しとくはずじゃん。なんかあったらここに連絡してねとかね、うん、そっか、だって誰に電話していいかも分かんないじゃん。再契約の場合はじゃあこの人に言ってねとか、もし何かあったらここに連絡して、うん、でそこからまた話し進めていきましょうって、はい、最初に多分言ってるはずなのよ。それだったら言われてない、言われてなかったらもう誰に電話していいか分かんないじゃん。吉村さんなのか稲葉さんなのか新庄さんなのか、うん、はたまた違うね遠藤さんなのか、はい、もう誰に電話していいか分かんないじゃんね。でしかも誰に電話してもちょっと俺に言われても分かんないんだよねって言われたら終わりだからね。そうですね、うん、稲葉 GM に直接なんか言うっていうのも言ったところで、じゃあ稲葉さんが全部決めれてんのかっていう話にもなるしね。そうですね、うん、だから最初からその窓口を多分用意されてなかったんだよね、もし、うんうん、できるようなね、はい、だから結局は自由契約よ、うん、占領会だったんだよっていうことなんですか。そうだよ、だってつなぎ状況証拠だけつなぎ合わせていけば、まあ、ノンテンダーってこう初めてのことだったのでなんかまあやんわりはしてたじゃないですか、うん、でも結局まあ結果論的にはそうだからもう二度と使えないね。それってあれじゃないですか、球団意思じゃないですか、球団が声かけたらまあ再契約できるようじゃないですか。だって それしかないよ。いやでもなんかノンテンダーだったら本当は選手が残りたかったら安くなるけど残れるっていうなんかそういう認識は俺ないよ。選手の意思はないから。あ、
そうなんですか。そうだよ。それだってあの雇用主側がいらないって言ったら雇用される側は何言ったって残れないじゃん。私ノンテンダーはその再契約ありきだと思う。それはもうあの複数年だね。あとか選手に選択権がある契約だね。そもそもノンテンダーは選手に権利がある選択じゃないから。ということは球団側がじゃあ再契約でもいいですよって言った場合のみ再契約、もともとそういうことですか。そうそう、もともとそういうことよ。あ、そうなんだ。じゃあ戦力外ですね。そうそうそう、だからもう普通に戦力外で自由契約でいいのよ。でそれでもし何かあったら再雇用すればいいわけじゃん、はい、だからそんななんかノンテンダーとかなんとかって言って横文字なんて別に無理に使う必要ないのよ。そうですね。あ、なんだ、スクラム必ず NPB に残れるもんだと思ってました。いや、そういう確約はない。ないんですか。けどノンテンダーっていうのは、はい、球団が再雇用 をするけども高い給料で他に行けるんだったら他に行った方がいいんじゃないの、でもどこも行くとこなかったらうちで、まあ、安くはなるけど再契約してあげますからねっていう認識かと思ってたらただの自由契約と戦力外だったっていう、うん、だからまあ、はい、来年から使いづらいね。まあそうですね、うんうん、まあ、今まで使ってたとこなかったから、まあ、じゃあだって自由契約と戦力外だから使ってたんだよ、うん、ただあの言い方変えただけ。変えただけですか。なんかノンテンダーのがまだなんか少なからず NPB 残れるんだなっていうのが思ったけど、うん、でも事実上は残れてないから、はい、だから結局は戦力外と自由契約だったんだなっていうっていう結論ですか。そうそうそう、だからまあ、はい、もう最後はね、もう秋吉にまた頑張ってもらってね、うん、独立リーグでどこかのね NPB に今年中に復帰ね、うん、そうですね、できるように、まあ、頑張ってほしいですね。バンバン福井で成績上げていただいて。そうですね、うん、で今年からの福井独立リーグね、あの北陸は4つにまとまって、はい、その4つだけで移動部少なくてやっていくっていう興行に決めたから、うん、そういったところはあの環境面でね、あの楽になったり良くなったりしてる部分もあるから、はい、非常にやりやすいと思うんで、うんうん、そういったところでね、はい、しっかり結果出して頑張ってもらいたいですね。はい、頑張ってください、はい。